こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダレイラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダレイラマ法王は佐賀川の初日にマネドゥンルブを主催されました。中国に関する連邦議会行政府委員会の年次報告書により、チベットにおける執拗な人権侵害が指摘されました。ペンバツリン主席大臣は西ヨーロッパでのチベット人権擁護活動を終えました。第16回内閣は第6回常設戦略委員会を招集しました。インドにあるチベットの学校は中央中等教育委員会の試験で目覚ましい結果を達成しました。玄関代表率いるチベット代表団はチベットについて話し合うためスペイン議会を訪問しました。中央チベット政権はオーストラリア議会チベット支援議員連盟の新共同議長であるバーバラ・ポコク上院議員を祝福しました。ダレイラマ法王はチベット歴4月佐賀川の初日にチベット寺院のツラ館で行われたマネマントラ・オマネペメホの読授に出席されました。この日は百ャムニ仏の誕生、悟り、そして入滅を記念する日です。地元のチベット人やヒマラヤコミュニティの僧侶、二層信者が寺院に集まり、マネを数百万回唱えました。法王は集会で演説し、出家者も在家者も良い心を育て、宗教を信じるか否かにかかわらず、人々に親切にし、悪意ある考えや貪欲を避けるようにと呼びかけました。法王はさらに、菩提心という目覚めの心を思い起こし、虚無への理解を深めれば深めるほど喜びが増すと述べられました。中国に関する連邦議会行政府委員会の最新の年次報告書は、基本的権利を施行したチベット人に対する処罰に見られるように、国際的人権に対する厳しい制限が続いていることを強調しています。これには宗教的信仰を証明すること、中国の政策を批判すること、オンラインで情報を共有することなどが含まれています。2023年版年次報告書は2022年7月1日から2023年6月30日までの中華人民共和国における人権と法の支配の動向を対象としたもので、2010年以降、中国とダレイラマ法王の代表者との交渉が再開されていないこと、またダレイラマ法王をはじめとするチベット仏教の構想の生まれ変わりである転生者の選択と認定に対して中国が干渉し、支配しようとしていることに言及しています。2023年版年次報告書には、テクノロジーによって強化される権威主義と題する新しい章が追加され、中国及び世界において新たなテクノロジーがいかに監視、検閲、自由の抑圧を促進しているかを示しています。連邦議会行政府委員会はチベットに関する行動を起こすことを促すため、アメリカ議会議員及び政府高官に対する勧告を発表しました。今月からペンバツリン主席大臣は西ヨーロッパのオーストリア、ドイツ、イタリア、スイスの4カ国で政府高官、国会議員、メディア、地域のチベット人コミュニティと面会し、チベット人権擁護活動を続けています。ペンバツリン主席大臣はイタリアでイタリアチベット議員連盟会長のデプリアモ・アンドリア上院議員、副会長兼下院議員のイレニア・マラバジ氏連盟のメンバー、イタリアチベット協会の会長と会談し、会談後、ラジオ・ラディカリに出演し、チベットの長年の友人やチベット人コミュニティのメンバーと会談しました。また、ウィーンでは統合多様性動物の権利に関するスポークスマンであり、外務委員会及び人権委員会のメンバーでもある緑の党の国会議員、ファイカ・エルナガシ氏と会談しました。
また、オーストリア人民党の人権に関するスポークスマンであり、人権委員会のメンバーであるグドゥルン・クグラ博士及び新自由フォーラムの国会議員ヘンリケ・ブランドシュテッター氏とも会談しました。ウィーン滞在中、首席大臣はオーストリアの新聞メディアであるクリエ、オーストリア通信社、ディプレッセとのインタビュー、およびニュースレターマテリアの編集長であるシュティファン・シットとのインタビューも予定されていました。首席大臣はその後、ウィーンの週末チベット語学校を訪問し、ウィーン市議会議員のバコス氏とも会談しました。ペンバツィン首席大臣はベルリンで一連の活動を締めくくり、2つの重要な問題に焦点を当てました。1つ目はチベットにおける中国の国営植民地的寄宿制学校に対する対応。2つ目はダライラマ法の継承を含むチベットの宗教の自由と独自の仏教伝統の保護です。首席大臣はこれらの問題に関する米国の政策を引き合いに出し、ベルリンの指導者たちにも同様の手段を検討し、中国政府の責任を追及するために多国間フォーラムを利用するよう求めました。首席大臣の訪問の重要な山場は、ドイツ連邦経済協力開発省の連邦政府宗教の自由と振興のための委員部務長であるアンゲ・オペルマン氏との会談でした。もう一つの重要な会談として、ドイツ連邦議会の議員であり、CDU 会派の外交問題担当代表、さらに議会監視委員会の副委員長でもあるロデリヒ・キゼベッタ氏との会談がありました。その会談で首席大臣は、中国の権威主義体制に直面するチベット人から学べる実践的な教訓について議論しました。双方は人権擁護への共通の関与を再確認し、キザベータ氏はダライラマ法王の平和と非暴力のメッセージ及びチベット人の戦略的非暴力闘争の連続的な重要性を称賛しました。ペンバツィン首席大臣がドイツで伝えた主要なメッセージは、ヨーロッパ、特にドイツが中国と対峙する際に、その強みを生かし、チベット人から教訓を引き出すよう促すことでした。ドイツが先進国としてドイツで大切にされている価値観と自由を支持するよう呼びかけました。首席大臣は2度目の公式訪問としてドイツ、オーストリア、イタリア、スイスを訪れ、5月11日、西ヨーロッパの広範囲なツアーを終えました。5月12日、チューリッヒでペンバツィン首席大臣は、アウルガウ週末チベット語学校を訪れ、生徒たちに自分たちの言語と文化をより高い責任感を持って大切にするよう促しました。大臣は教師や保護者の努力の積み重ねを評賛しながら、次世代のチベット人を育成する上で、アウルガウ週末学校のような機関の重要性を強調しました。その後、首席大臣はチューリッヒ大学でチベット学生ネットワークとヨーロッパチベット青年協会の共同主催による多様なグループの学生たちと活発で包括的な議論を行いました。対話ではチベット人ディアスポラの持続可能性に向けた中央チベット政権の政策や中道的アプローチを通じてチベット情勢の永続的解決を追求するために、中国や国際社会と関与するための第16回内閣が示した戦略的ビジョンについて若者の視点を探りました。首席大臣は次にチベット共同体スイス・リヒテンシュタン事務所を訪れ、ビータグスイスが主催する別のディスカッションに参加しました。今週水曜日、ペンバツィン首席大臣は4日間の日程でパリを訪問し、国会議員や大学生を前に演説を行うほか、関係者と高レベルな協議を行う予定です。今回の訪問は首席大臣が4月30日にレジオン・ドヌール勲章授与式でマクロン大統領との最近の会合に続くものです。第16回内閣は5月13日、スイスで第6回常設戦略委員会を開催しました。この3日間にわたり2年に1回開催されるこの会議は、過去5回の会議で決定された施策の実施がうまくいくよう対策し、さらに現在進行中の戦略的プログラムの進歩状況を議論し、委員会の目的に従って将来の人権擁護のイニシアティブについても検討されました。ペンバシン首席大臣が委員会メンバー部とともに出席し、議長を務めました。
中央中等教育委員会は5月13日、12級と19の試験結果を発表しました。2月5日から4月2日にかけて実施された12級のボードテストには、インドにある13のチベット高等学校から合計962名の生徒が受験しました。その結果、11校が 100% の合格率を達成し、全体の合格率は 99.69% となりました。10級ではインドの23校から合計1007名の生徒が受験しました。全体の合格率は 97.12%、合格率 100% を達成した学校は13校、平均合格率は 63.3% で、この結果は生徒の学力が若干向上したことを示しています。文部省のタランプマチャングラ大臣は、祝辞の中で関係者全員に対し、教育委員会試験における優れた学業成績に心からの祝辞を述べるとともに、今後も努力を続けるよう述べました。元国会議員協会会長兼事務局長の林珍元官代表の招きで、欧州在住のチベット人国会議員、トゥプテンワンチン氏と ICT のワンブテトン専門理事が5月10日スペイン議会を訪問し、チベットの危機的状況について話し合いました。協議の中で玄関代表は、組織的な人権侵害と中国政府がチベットの言語、宗教、文化を中国化しようと意図的に続けている試みについて解説しました。玄関代表はまた、逆境に直面するチベット人の回復力と非暴力への約束を強調し、問題に対処するための国際的支援の必要性を強調し、トゥプテンワンチン国会議員とワンブチェトン国会議員は、チベットにおける宗教の自由とヨーロッパ全般におけるチベット問題に焦点を当てました。このイベントはチベットの良き理解者であるロバート・ナハル元上院議員の尽力によって実現し、スペインで2番目に大きな日刊紙であるエンモンドによって報道されました。今週水曜日、チベット情報局キャンベラのカマシンゲ代表は、オーストラリア緑の党のバーバラ・ポコク上院議員と国会議事堂で会談しました。代表はポコク議員にチベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長と情報国際関係省のノジルマ大臣からバーバラ・ポコク氏がオーストラリアのチベットに関する全政党議員連盟の新共同議長に就任したことへの祝辞を伝えました。カマシンゲ代表はオーストラリアチベット協議会執行役員のゾイ・ベドフォード博士と共に出席しました。議長と大臣はメッセージの中でチベットとチベット人の正義の大義を支持するバーバラ・ポコク上院議員の活動を高く評価し、彼女の任命は人権への揺るぎない関わりと抑圧され、阻害されている人々の声を増幅することへの献身を表明するものであると述べました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。